授業の時はほとんど毎週日曜日の夜集まってました。で、はい、では東京2区、文京区中、台東区中央区の3つの区でやってて、本当は正式名称はみんなで未来を選ぶアットマーク文京台東中央なんですけども、文京の部、台東の田、中央の中で略してブタ中、通称ブタ中でも通ってますので、よろしくお願いします。例えば一緒になってこの候補者を交えてなんかイベントみたいなことをやろうとしても、いや、ブタ中が完全に固まってからそこから候補者にこう喧嘩挑むに行くみたいな、そういうふうに言われる方もおりますし、我々はどちらかというと若い部類といいますかね、我々は候補者をこういかにして、議員や候補者をいかにしてこう市民の側に近づけていくか、やっぱりそこら辺はなかなか今までの経験上でどうしても政治家は敵だ、敵対するものだっていう意識が強い感覚の方もいらっしゃって、そこら辺でなかなかこうまとまれるのが難しいと言いますか。若い世代の選挙区でのエピソードとか、上の世代との話の中のエピソードとか、あるいは若い方がお仕事を持ちながらやってる大変さとか教えていただければ。で、若い分そのやっぱり携帯、スマホのやり取りっていうのも早いので、そこでどんどんで、そこのスマホでフェイスブック上でやり取りしてるのは本当にもうかなり突っ込んだ議論、もう相当これやばいんじゃないのっていうぐらいまでいろんな議論をしてます。ただそれもやっぱりこう繰り返すことによって積み重ねで、この人の言葉はこういう意味だっていうのがだんだん分かってくると、やっぱりそれで消滅してしまうようなことにはならない。そこはそのつなぐ会文教台東中央ではいい部分、ただそれを今度やっぱりずっと年配の方のね世代と同じことをやるわけにはいかないっていう部分、そうするとやっぱり結局は顔を突き合わせてやるしか方法ない。呼びかけたのが、3つのクローレンなんですね。新宿と千代田と港のクローレン、それから千代田のクロー協、この3つのクローレンと1クロー協の中で話題になって、じゃあ何か作ろうよという話になって、現在に至るということです。1区で作った時にはもう労働者、在勤者と在住者と在学者、要するに学生ですよね、含めてこの3つの行政区に何らかの形で関係のある人でやろうよということです。で、そこがまず意識を持って住民に、この内容を伝えていこうと、有権者に伝えていこうと。で、もう一つ、あのエリアは港でいけば日中の在勤者数っていうのは90何万から100万と言われているところですよ。あそこの通過する人たちの意識がこの市民連合の意識に変わってくれれば、その人たちが全国に散るわけですよ。全国って語弊ありますけどね、千葉都民とか埼玉県都民とかっていう人がいっぱいいますから、こういう人たちに伝わった時に、こういう人たちが地元で投票行動を今までやらなかった人がやるだとか、やっていたけどもどうしようかと思ってた人が自信を持って投票行動に参加するとかっていうのが都心にいる我々の仕事だろうというふうに、かっこよくここまで一人してませんけど、全員の認識はそういう認識でこの会議というかものを始めたということなんですね。で、ただ先ほどもしつこく言いますけど、私の周りには在住者がいっぱいいますので、その人たちでも今までいろんなこと言ってた人います。そういう人たちに情報を伝えていくのも私の職責でもありますので、そういう課題の中で、この市民連合の一角というかな、準備過小準備会を作らせてもらったという経過でもありますので、しつこいですけど、私どもが在住の方でこういう草の根運動をいろいろやってる方いるんだと思うんですけども、それがオール港だとかオール千代田だとかオール新宿とかで見えないもんですから、労働組合の側で問題意識、組織労働者として問題意識を持って少し始めさせてもらったと。